やるわね。これほどの機動力を持っているとは。力が力がみなぎってくるみたい。かの者に力を。終わりにしましょう。この調子で頑張ります。ここがあなたの真理我が敵を討て。我が敵を討て。
プリンセス様。どうやらもう時間がない。アルハザードフ仕方ない。面白さお前ら光何のことだ。やはりしかし何。そうとも許せん。返り討ち。かの者に力を。